のぶくん。え、調子って？え、あ、その、どうなのかな。言われても、うん、じゃあまたね、しのぶくん。はい、ご飯ですよ。味も向上してる気がするわ。あれからも時間を見ては弥生さんのところに通ってたですよ。にしても、一日でこんなに変わるものなの？ちゃんとお料理の本通りにしたら、できたです。絵だけ見たりとか、カラフルにするために違うものを混ぜたりとか、これよ、これを求めていたのよ。今日はお二人ともよく食べますね。おいしいものはいくらでも入るのよ。
成長期だもん。話ができる場所がいいな。私からすれば十分不思議よ。
分とは違う。つまり未知の相手なわけじゃない。いろいろと不安にならないの？え、そんなことないよ。そういう風に考える人もいるんだ。私、好きな人がいるんだけどね、いいのかなと思ってるの。だって私みたいな人間じゃないものがあの人のこと好きになってってね。山くんの想像にお任せ。そうだよね。そんなことないと思うけど、みんなが高山くんみたいに思ってくれればいいのに。高山くんとメルちゃんのこと？そんなことないよ。うん、そうだよね。はあ、ちょっと肩の荷が下りた気がする。ありがとう、高山くん。うん、頑張る。それじゃあ、本当にありがとうね。
しのぶさん。しのぶちゃん、待って。うきゅう、みことさんです。ふう、追いついた。雨は降らないわよ。ちょっとそこまで用事があったから一緒に行こうと思って。ちゃんとみんな海に誘った？ダメじゃない、しのぶちゃん。メインの子に声をかけないなんて。もう頼むわよ、しのぶちゃん。あ、それじゃあ私そこを右だから。
珍しいです。姉さんはいつもシャキーンって感じなのに。バイキンさん、なんだかよく眠れないのよね。兄さん病気ですか？不眠症とは違うと思うんだけど。悩みといえば悩みなのかも。そんなのダメですよ。病気ならちゃんとお医者さん行かないと。だから病気じゃないと思うよ多分。そうだ、小山くん、ちょっと聞いてもらえないかな。私は先に帰ってますね。そういうのじゃないよ。アイチ、そんなこと相談しても仕方ないじゃない。ちょっと待てよ、僕どうすればいいの？